もくもくマッチ。そろそろ子どもの日。ちまきやかしわ餅が美味しいよね。それに僕の家では毎年カブトと鯉のぼりを飾ってるんだ。ちなみにみんなは子どもの日の由来って知ってる？子どもたちみんなが元気に育ち大きくなったことをお祝いする日なんだよ。そうだったんだ。食べ物ばっかりに目がいっちゃってた。みんなも子どもの日をお祝いしてみてね。